こんにちは、古谷啓二です。超人体力をご覧の皆さん、ありがとうございます。今日もう一つお話したいことがございます。それは5月の14日から18日まで世界ウイグル会議を日本で開会することができました。私は4月にウイグル議員連盟というものを設立をして、私が会長に就任しました。我々ウイグル問題についてはもう 4,5 年前からローキーで、ジャーナリストの櫻井よし子さんはじめ保守のジャーナリストの皆さん、あるいはウイグル関係者が日本に来る時に意見交換をしておりました。しかしやはり今中国のやはり行動というものがちょっとあまりにも、行き過ぎてるっていうか、ちょっと人をバカにしたような行動をしてますね。特に、日本が野田政権になって完全に足元を見られている尖閣諸島問題で、あれだけ取り返しのつかないチョンボをしてしまって、これなら今の政権国が組みやすいということでいろんなアプローチをしてきました。で、今度のこのウイグル問題でもですね、開催を日本でするなとか、あるいは、憲政記念館を貸すなとか、もうまるで、内政干渉というか、ちょっと常軌を逸した行動をとってきました。だからこそ我々は毅然たる態度で、このウイグル議連も堂々と憲政記念館でやりましたし、私たち議員連盟も作って取り組んでおります。もう皆さんウイグルご存知のように、49年に中国が支配をし始めた頃はウイグル人は 95%、 漢民族は 5% しかいなかったんです。それがどんどんウイグル人を入れてきて、漢民族を入れてきて、ウイグル人同士の結婚は事実上禁止したり、ウイグル人の若い女性やあるいは農村部で働いてる若者は全部強制的に移住をして、中国沿岸部の、で働かして安い賃金でやる。一方ではウイグルには中国の消費量の3分の1近い石油資源があります。この石油資源開発は、ほとんど漢民族が全部、仕切ってしまって、仕事でも美味しい部分は全部彼らがやる。そうするとどうしてもウイグル人が弾圧されている。弾圧されると時にはその爆発する時がある。それが2009年7月の事件でありました。ウルムチであった暴動事件である。そういう時に中国はなんとウイグル人はイスラムですから、イスラムイコールアルカイダイコール、暴力集団と、こういうふうに位置づけて世界に対して根拠のない喧伝をしています。でもそれは事実とは異なります。やはりそういったことをしっかり私たちは、同じ共通の価値観、自由と民主主義という共通の価値観を持つ国々に対して提供していく必要があるだろうということで、この大会をして、そしてウイグル議連を立ち上げたんです。これからも確実にこの行動を進めていきたい。そして世界の共通の価値観を持つ国々、そして議員に対して広くアプローチをしていきたいなというふうに思っています。しかしこんなことがありました。我々はこの世界ウイグル会議の開会式に向けて私も挨拶したんですけど、その日の午後に中国の鄭大使から我々国会議員に脅迫状が届きました。もう皆さんそれはご承知のことだと思いますけど、私はその文章を見てもうとても許しがたかったです。それはあなたたちはウイグル問題については一切関与しちゃいけないというような脅迫的な文言、あるいは日本の安全を脅かすことになるというような脅し、それから何よりも現にウイグルで行われている人権弾圧や人権侵害については一切触れることなく、ちゃんと中国はうまくウイグル地区を統治してますから心配ご無用だと、こういうような内容なんですね。これは私らはね、怒りを覚えました。そこで我々は鄭大使に5月18日付でこういう抗議文を出しました。ちょっとかざしましょうかね。
OK というまでかざしてますから。はい、ありがとうございました。これは私たちの抗議文ですが、要するにいかなる指示もウイグルに対してしないことを希望するとか、あるいはいかなる形でも接触せず、いかなる指示もしない、するなといういわば強制的な表現なんですね。強圧的な、これは独立系主権国家の国会議員に対する書状としては極めて適切性に欠いていると言わざるを得ません。いわばこれは日本に対する内政干渉そのものなんですね。我々はこの書状を受け取った議員として断固抗議するとともに、やっぱり私たちは国会議員の良心に従って引き続き行動しますよという宣言文であります。調べてみましたら100人近い方に送られてるんではないかなということが分かりましたが、我々もその週のうちに出したかったもんですから電話をかけて了解が取れる国会議員だけで全部で衆参両院で46名いました。安倍晋三元総理、石破茂氏はじめですね、ずっとこういう形で連名で出しました。内容証明、配達証明付きで出させていただきました。で実は民主党にも同じことを働きかけたんですね。で民主党の向山議員等々は個人的に出したと言ってましたけど、やっぱりこれは組織で出した方がいいですよということで、残念ながら民主党さんはなかなかそこまでまだ準備がいかなかったんです。自民党を先出しましたけど、つい果実ですかね、長尾議員や向山議員が連名でですね、その他のまた同志議員がいらっしゃると思いますけど、同じような抗議文を出している。これは当たり前のことなんですね。やっぱりこれからは中国はもっともっとこういう戦略はエスカレートしてくると思います。そういう時にそんなものに屈する必要は全然ないし、私たちの主張を堂々としていくべきなんです。それはやっぱり中国っていうのははっきりとした目的があるからなんですね。それは一党共産主義をしっかり維持する。そのためにはしっかり経済成長させて国民の暴動を防ぐ。そのためには領土領海を広していかなきゃいけない。しかし領土はもう2000年の中国の最近の2000年の歴史の中でも一番広がってるんですよ、領土っていうのは。だからもう領海だということでありまして、ましてやだからウイグルのような油の出る地域は絶対、自分たちの思うようにコントロールしたいっていうことなんですね。で一方では領海も東シナ海、南シナ海出てきてるんですよ。だから私たちはそういう行動の彼らのビヘイビアっていうのをしっかり分かった上で厳しく対峙をしていかなくてはダメだということでありまして、私たちはそういう意味でこれからもしっかりこういった問題については堂々と主張して明確な指針を出して行動を続けていきたいというふうに思います。ぜひ皆様方のお力添えとご協力とご理解をお願いしたい。以上であります。ありがとうございました。